はい、ということで始まりました、今日もレイのね一日 Vlog、今日はですね、僕大好き、丹源さんに来ました。はい、ということで今日もステーキ、今日はねクリミという部位を頼んでいきました。早速いただきます。よし、超美味しいぞこれ。いただきます。僕はもうわさびと塩でいただきたいと思います。いただきます。うまい、めっちゃうまい。今日もご飯はしっかり大盛りです。それとね、このサラダも美味しいんですよ。サラダもいただきます。うん、うまい。やっぱバランスよく食べるって大事ですよね。うまい。うん、めっちゃうまい。ほんとやっぱりステーキ超うまいです。わさびとお塩で食べるステーキは格別でうまい。うん、柔らかい。はい、という感じで、レイ1日 Vlog、 こういう感じでお肉をモリモリ食べる、僕の1日 Vlog でした。みんなもこれ食べてみてください。めっちゃうまい。